おはようございます。今日は野田市にあるまた八沼ってとこに来ました。それでは準備してやっていきたいと思います。今日の餌はヨーグルトのずりグルテンです。釣れました。ちょっと傷あるけどいいのが30センチぐらいですね。
違いました。国際に追い出されたか。そうそう。言うこと聞かねえからって。もう早くどこへでも好きなとこ行ってらっしゃいって言われたんじゃない。そう。暑いから言わねえ。俺勘違いしちゃった。東大に取ったんですよ。8日、土曜日ね。それと10